宗谷岬が近づいてまいりました。日本最北端、間もなく1時になりますよ。 333.3 キロ。本当にこの時間になると一っ子一人いないですね。そうっすね、稚内市内ですら歩いてる人一人二人ぐらいしかいなかったですからね。いやでも野生動物をガンガン見せれてますね今回の旅は。今回はもう撮れ高十分でございます。いや十分ですよ、もう帰ってもいいんじゃないですか。まだ半分も行ってないですもんね。行ってない、全然行ってない。確かに。今回の目的は、今回の目的はサファリパークじゃないですから。いやー、ね、もう視聴者の皆さんもだいぶ飽きてるかもしれないので。いやーもうそろそろ飽きてきますよ、だいぶね。ちゃんと観光地もちょこちょこ見せて、いや見せていきましょう。宗谷岬は見せられると思いますし。これかな？これでございますかね。これ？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 これっぽい？これですね。これだ。あ、宗谷岬って書いてある。あれなんかだいぶ静かになった。あれ？建物。建物がない。撤去された。あれがあの碑なんですけどね。あの三角形。ああ、あったあった。これ、はい。これが見たかった。これが碑なんですけど、向かい側ね、あの建物がなんかだいぶなくなってる。あら。295キロ ですよ。こっからはもうおそらく未知の世界ですよ。ね。札幌からこう放射状にね、例えば稚内とか、札幌から北見とか、札幌から釧路とかっていうルートはよく通りますけど、はい、その斜めっていうのはね、なかなかないですよね。札幌に向かわないルートそうですよね、なかなかないので、これからすげえオホーツク海岸に沿って知床の方に乗り切くわけですね。300キロぐらいありますから知床までだと。今年何回知床行ってんだろう、はい、さあ果たして今回は観光できるのか。いや、楽しみですね。いやちょっと明るくなってほしいな。そうですね、網走ではもう明るいかな。ここからは、猿払村。おー、猿払村だ。ホタテで有名な。うわー食いてー、そして浜頓別町で江差市町、北見の方の江差市ですね。北見江差市というわけで、北見の焼肉うまかったな。そして、大武町、おこっぺ町、門別市という形で、どちらかというともう東の方に向かっていくんですね。あ、キツネもいる。本当だ、座ってる、かわいいね。めっちゃいる、めっちゃ見てる。何と見ました。いやもう相当見てますよ。さあ猿払村、うわ猿払村に入ります。うわ入った、日本最北の村でございます。うわ、かっこ北方領土を除く、と言っとかないといろいろ突っ込む人がいるので。一応ね、北方領土にもまだ日本統治時代の村はあるんですよ。あ、そうなんですか。ルヤ別村とか、シャナ村とかいろいろあるんですけど、記事でも紹介しましたけど、あの
ライダーさん人気の何キロも直線の道路、うん、おここ餌ぬか線脇に入るとですねあるんですけど、今回は行きませんけどね、うん、